えなこが声優やってる幼女アニメとか絶対見るだろう。皆さんこんにちは、梅沢です。今回は鬼舞第4話について語っていきたいと思いますので、よかったら最後まで見ていってください。このチャンネルでは普段アニメの感想考察などを投稿しておりますので、ぜひぜひチャンネル登録してから見ていただけるととても嬉しいです。はい、ということで今回の鬼舞もね、いや面白かったですね。ほんと毎回ね、キャラが可愛いし、ほんと笑えてちょっと感動できてっていうね、いい塩梅のアニメなんですよね。1話の構成がほんととても綺麗で、ちょっとエッチなところもあるっていうね。出ちゃうって言って、出ちゃったってね、相撲のゲームしてるのもね、ちょっと面白かったですね。まあそんな今回のね、前半の話は、あの見張りがなんか研究で忙しくて、まあ1日大学に行くから一人でお留守番するっていうね、真宙が一人でお留守番するっていうねお話なんですけども、多分真宙が幼女になってから見張りって多分初めてこの時一日家を開ける一晩開けるっていう展開なので、まあ、見張りとしてはねめちゃくちゃ心配なんだけど、真宙としては最初なんかやっと一人になれる、久しぶりに一人だっていう感じで開放感に浸ってるんですよね。ゲーム大好きなゲーム、まあ、相撲のゲームすごいチョイスすごいなと思ったんですけど、相撲のゲームをねしてたり、まあ、漫画読んだりで、ピザをね大量に頼んで一人を楽しむ、エンジョイしようみたいな意気込みはあったんですけども、でもなんか違うなってなっちゃうんですよね。なんか見張りもいないし、なんか一人でやってもゲームも身が入らないし、漫画もなんか内容が頭に入ってこないで、ピザもなんかすぐお腹いっぱいになっちゃって、なんか違うなって、もう早く寝ようってなっちゃうんですよね。だからもうすでに見張りが一緒にいていることがもう楽しすぎて、一人で遊ぶのがなんかつまんなくなっちゃってるんだよね。一人の生活が最初はすごい開放感あって、やほーやほーってなるんだけど、やっぱなんか違うなってなっちゃうっていうね。これなんかね、家族暮らして実家あるある小さい時の実家あるあるなんよね、これね。中学の時とかさ、やっぱ親が家に誰もいない、ヤッホーって休日すごいテンション上がるんだけど、でもなんか違うなーってちょっと寂しくなるみたいな、夜になるにつれて寂しくなる、あの感情をなんか思い出してしまった。うん、で早く寝ようってなって、次の日のね朝、多分結構朝早いと思うんだけど、見張りが帰ってくると、その真宙起きてるんだよね。寝てるとかならわかんだけど、なんかこう寂しそうに寝てるとかならまだわかんだけど、この頭ボサボサの、ボサボサの頭で起きてるんだよね。だから多分寝れなくて、早く目が覚めちゃって、早く寝たことによって早く目が覚めちゃって、でもいなくてぼーっとしてたみたいな多分感じなんだよね。で見張りに思わず抱きついてしまうっていうね、この可愛さめっちゃ良くない？この話すげえいいんだけど、もう見張り妹なんだけど、もうママなんだよねもはやお姉ちゃんじゃない、もはやママ見張りママなんだよ、うん。でそんなね、見張りママにこうお使いを頼まれるんですけども、一人でやっぱ引きこもりニートだったから、このお使いが結構難易度高くておどおどしてたんですよね。でそんな困ってる真宙を助けてくれたのが、なんと前回ねとんでもないおっぺをね見せてくれた楓のなんと妹もみじちゃんが助けてくれるんですよね。もみじちゃんがね、まあほんといい子でね、ほんと男の子に見えるんですよね。真宙は最初男だと思って勘違いしてて、自分がなんかもうほんと女になりすぎて、ついに男にときめくようになっちゃったのかなって思って焦り始めてたんですけども、まあ一人安心だと。うん、で、この時思ったのがさ、ジャガイモの作画力入れすぎな。ジャガイモやばくない？見直してみ、みんな。ジャガイモとんでもない作画だったよ。絵画、もはや絵画だった。うん、で、その後ね、もみじちゃんがカエルちゃんと共にこの家に遊びに来るんですよね。家に遊びに来るんですけども、この部屋が見たいと。うん。真宙ちゃんの部屋で遊びたいな、みたいな話になるんですけども、真宙、元男ですから、もうとんでもない道具っていうか、とんでもない本がね、エロ本なんかがもうすごいいっぱいあるから、もう急いで片付けるんだね。急いで片付けるんだけど、もう、そう、隠しきれなくて、明らかに怪しい、なんか布でね、本棚とか隠してて、うん。
でまあこちょこちょとか遊んでたらこちょこちょしてね遊んでたらさ案の定バレてしまうんだよね。タンスからこう折ってきたり布が剥がれちゃったりして、もうねあのとんでもないアイテムが女子中学生には刺激が強すぎるあの漫画たちがこう散乱してしまうと散乱してしまうんだけど、その時ヒロが言ったのが、いやこれお兄ちゃんのだからお兄ちゃんなので、出てったお兄ちゃんの唯一の思い出のものだからって、ここお兄ちゃんの部屋だったからみたいなさ、ちょっと苦しい言い訳をするんだよねちょっと、うん、確かにお兄ちゃんの、お兄ちゃんっていうかもうその自分の見張りからしたらお兄ちゃんの、今の立場からしたら確かに見張りの妹っていう設定だから、見張りのお兄ちゃんである自分のものだから、まあ自分のものなんだけど、なんかまあ確かに言い訳上ではお兄ちゃんで、一応筋が通るみたいなね、このからくりがちょっと面白かったんですけども、でもやっぱね JC には刺激強いよ。まあ、初めて見るエロ本とかってやっぱちょっと刺激強いし、なんかもう実写のやつとか むしろ気持ち悪いまであるよね。最初気持ち悪かったもん俺、小学生とか中学生とかかな、まあその時見た時ちょっと気持ち悪かったもんね、むしろ。だからもみじちゃんのね気持ちもわかる、特に女子だからね。まあそういう時なんだろう、女子の方がそういうの早いっていうからお盛んなのかもしれないけど、でももみじちゃん頑張ってこう片付けてくれんだよね、一緒にけなげよね、一緒に片付けてくれてさ、目つぶってこう見ないようにちょっと薄め開けてこう確認しながら片付けてくれてさこの時真宙が、あ、できればジャンル別にってちょオタク気質で出ちゃってるんで、なんか綺麗にそういうのをなんかジャンル別に分けたいみたいなね並べたい気持ちがねちょっと出てきてたんだけど、そこはグッとこらえてね、もみちゃんと一緒にこう段ボールに片付けてさ、でその後こう最後にちょっとさトラブルが起きて、この真宙がもみじちゃんに押し倒されてちょっとあもみもみされてしまうみたいなね。でその現場を見張りと楓にうまい具合に見られてしまうっていうね、いやーいい友達できたねまあ中学生同士のいい友達ができたなっていうね回でしたね。だから中学生でちょっと疑問を感じるけどね、真宙に関しては。むしろ小学生でもいけんじゃねえのぐらいのね感じなんですけど、学校とか行くのかな、さすがに行かないか、学校には。学校にも行ってほしいけどな、1回ぐらいなんかちょっと手違いでさ中学校とか行ってキャーキャーなってほしいなって思うけども、まあさすがに実年齢は年いっちゃってるからねさすがに難しいと思うけど、で最後にこうもみじちゃんがさ、まひろちゃんのは柔らかかったのにって自分のは硬いってへこむのがねまた可愛かった可愛かったね。まあでも安心して、もみじちゃんお姉ちゃんの見てごらん、絶対大丈夫だから安心してくれ。高校生になったら多分キバーンってね成長するからね。ということで以上、鬼舞第4話の感想と解説でございました。このチャンネルではね鬼舞毎週動画更新しておりますので、よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。